前から欲しかったラナンキュラスのラックスです。なんとお値段が998円、税込み1097円で買うことができました。色はグレーシス、多分白ですね。これ花が全然ついてないんですけど、株自体はすごく元気良さそうです。底の穴を見ると白い根が見えるので大丈夫だと思います。花がついているものはやっぱり以前と同じ3000円ぐらいで売っていました。これはもう長く育てるつもりなので、今現在花がついててもついてなくてもどっちでもいいんですね。私はこれはもういいものを見つけたと思って即買ってきました。このラックスは近所のホームセンターで買ったのですが、もしかして市場にラックスが入荷してきているのかなと思い、たまに行く少し遠い園芸店に行ってみました。今日はたまに行くちょっと遠い園芸店に行ってたくさんお花を買ってきました。こんなにたくさん買う予定なかったんですけど、久しぶりにそのお店に行ったらラックスがまずあって、ですごく安くて、こちらのヒューケラドルチェ、これもたくさんあって爆買いモードに入ってしまって、あれもこれもとたくさん買ってきました。昨日クリスマスローズの寄せ植えに使おうと思っていくつか花の苗を買ったんですけれど、追加で寄せ植えに使えそうな苗を見つけたので、それも合わせて買ってきました。一つずつご紹介したいと思います。はい、まずラックス、ラナンキュラスのラックスです。全部で4つ買いました。まずこちら黄色アルテミスという種類、芯が茶色で花びらが黄色。あとこちらアリアドネ、このアリアドネが一番欲しいなと思っていた色だったのでとっても嬉しいです。なんか淡いピンクとグリーンが混じったような、ちょっと今花はついてませんけど、淡いピンクとグリーンが混じったような、とても私の好みの色です。はい、あとこちらティーバ紫色、今ついてるお花はこんな感じの色です。ちょっと今もう時間が夕方で太陽光ではなくて、これ蛍光灯の明かりなので本来の色で映ってないかもしれないんですけど、こんな感じです。こんな感じですね。はい、あとこちらハデス、赤です。で、気になるお値段なんですが、税込みで1408円。一番家から近い店だと1株3000円だったので約半額ですね。焦って買わないでよかったなと思います。このラックス丈夫で夏越ししてくれて何年も楽しめるということなので、思い切ってたくさん買っちゃいました。切り花にして自宅に飾るっていうのもすごい好きなので、そういった使い方もできるかなと思って期待しています。で、ラックスではないんですけど、こちらこれ先日カインズさんで買った見切り品のラナンキュラスです。白と黄色、光の関係でうまく黄色映ってるかどうか分かりませんけど、これ見切り品で249円。249円、そんなに安くないかなと思うんですけど、結構このもともと入ってる鉢がポリポットではなくてプラスチックの割と大きな鉢で、すぐに見応えがある感じにできるのかなと思って買ってきました。はい、じゃあ次ヒューケラいきますね。ヒューケラサイズが2つあって、こういうポリポットに入った小さいサイズとプラスチックのポットに入ったちょっと大きいサイズと2種類ありました。ではまず大きい方からいきます。ヒューケラドルチェスイートプリンセス。ラベルを見るとこんな感じの葉っぱの色が紹介されています。オレンジっぽかったり紫っぽかったり、今現在は薄いオレンジ色っていう感じです。これお花ですかね。花はあんまり目立たないような白っぽい色ですね。株元を見ると新しい葉っぱ出てきてますね。こういうもう小さい葉っぱ大好きなんですよね。可愛らしい、みずみずしくて可愛らしいです。
か結構グリーンっぽいですね。ちょっとシルバーがかってるような感じもします。次、ヒューケラドルチェシルバーデューク。これはお花の写真ないですね。葉っぱの色がかなり変化する感じです。このラベルを見るとこんな感じで、これなんてかなりシルバーリーフっぽいですね。今現在はこんな感じです。葉っぱの縁にフリルがかかっていて、かなり大人っぽい重厚感のある感じです。葉裏がまたこれ綺麗ですね。紫色。さっきのスイートプリンセスの葉っぱの裏も見てみますね。こんな感じ。はい、次、ヒューケラドルチェブラックベリータルト。こちらもお花の写真はないですね。葉っぱの色、これもかなり変化するみたいです。パープル、なんていうのかな、赤っぽい感じで、こんな感じ。ちょっと私色の表現力があまりないので、皆さん写真を見て自分なりに感じてください。今現在はこんな感じです。なんかさつまいもみたいな色ですね。葉っぱの裏はこんな感じです。やっぱりさつまいもの皮に私には見えてしまいます。かなりしっかりした株です。葉っぱがみっちり、新しい葉っぱも出てきています。はい、次、ヒューケラドルチェバタークリーム。お花が先端がピンク色の写真が載っています。葉っぱの色、これもかなり変化するみたいですね。赤、オレンジ、渋い緑みたいな感じです。今現在の葉っぱの色はこんな感じです。もうこの時点でかなり色幅があるような感じです。割とグリーンっぽいのと茶色が入ってるのと赤っぽい感じ。こう色幅があるので一株でも様になるんですよね。もう20数年前ですけど、園芸をやり始めた初心者の頃って葉っぱものの良さがあんまりよくわからなくて、花が咲かないとつまんないよなって思っていたんですけど、やっぱり経験を重ねるにつれてこういうニュアンスのある色とかが好きになってくるんですよね。年を取ったっていうせいもあるのかもしれないんですけど、最近は色鮮やかな花ももちろん好きですけど、こういうリーフに惹かれます。我が家は日陰ということもあって、やっぱり花物は花つきが悪かったり、なかなかそもそも咲かなかったり難しい部分があるんですけど、葉っぱ物、特にこのヒューケラ、これは日陰でも問題なく育ってくれますし、このドルチェに関しては日向でも大丈夫っぽいんですけど、それ以外のヒューケラは日向だと逆に葉焼けしてしまってあまり良くなくて、日陰の方が適してるらしいんですよね。なので自分の環境に合った植物っていうことでヒューケラ、私は大好きです。でこの大きな鉢に入ったヒューケラを全部で1,2,3,4つ買いました。これはもう寄せ植えではなくて、やっぱり素敵な鉢を見つけて一つずつシンプルに植えて、ちゃんともうラベルも風で飛んでいかないようにきちんと管理をして、季節による葉色の変化なども動画でご紹介できたらなと思っています。はい、で次、この小さいでお値段なんですけど、こちらの大きい鉢に入ったのは698円でした。で次、こちらの小さいポリポットに入ったヒューケラ、これは498円で買ってきました。全部で1,2,3,4つ。まずこちらヒューケラドルチェのブラックジェイド。お花がこんな感じで、赤いつぼみに白い花なのかな。これ葉っぱが黒っぽいのでお花映えそうですね。軸が赤くて葉っぱは濃いチョコレート色、葉裏は紫色、なんか野菜に見えてきちゃいますけど、こんな感じです。これも葉っぱの縁かなりフリフリしている感じです。ブラックジェイド、ジェイドって何ですかね、わかんないですけど。次、ヒューケラドルチェメープルファッジ。これも葉っぱの色かなり変化するみたいで楽しみです。こんな感じで、お花がやっぱり
白っぽい感じですかね。今現在の葉っぱはこんな感じです。黄土色っていうのかな。新しい葉っぱもたくさん出てきていて元気そうです。葉っぱの裏はこんな感じです。次、ヒューケラドルチェチョコミント。お花がこれグリーンなんですかね。で、葉っぱの色がこんな感じです。かなり面白い変化をしますね。これなんてもう別物みたいに茶色いですけど、これラベルなくしたら本当に分かんないですよね。この色見てチョコミントなんてあんまり思わないですからね。今現在はこんな感じです。株元から新しい葉っぱも出てきています。ちょっと葉っぱの数が少なくてあれですけど、暖かくなったら多分たくさん出てきてくれると思います。確かにこの辺とかチョコミントっぽい、面白い。ほんと綺麗ですよね、ヒューケラって。灰色もそうだし、葉脈も綺麗だし、こんな植物他にないですよね。本当に魅力的な植物です。次、ヒューケラドルチェチェリーコンポート。また美味しそうな名前ですけど、ドルチェだからそうですよね。美味しそうな名前をあえてつけてるんでしょうね。で、これは花が白、灰色の変化は赤系で変化するって感じですね。鮮やかな赤、渋い赤、エンジみたいな感じです。今現在の葉っぱはこんな感じです。なんかこの写真のどれにも当てはまらないような気がするんですけど、ちょっと黄色とか茶色が入ったような赤色です。葉裏は割と鮮やかな赤紫。新しい葉っぱは緑っぽいですね。かわいい。これ葉っぱの形すごいかわいいですね。こういう丸っこい葉っぱ好きなんですよね。たまらなくかわいいです。強いて言えば真ん中の写真に近いのかな。日当たりとかによっても葉っぱの色って変わってくるのかもしれないですね。ということで、この小さいタイプ1,2,3,4つ買いました。なので大きいのと合わせて今日はヒューケラを1,2,3,4,5,6,8株ゲットしました。この中で一番のお気に入りはどれかなって考えてみると、これですかね。私はこのバタークリーム、なんかレタスに見えてきますけど、ヒューケラドルチェいつか欲しいなとは思っていて、去年コメリさんの見切り品でゲットしたんですけど、まさかこんなにたくさんお手頃価格でゲットできると思ってなかったので、今日はもうすごく嬉しくてテンション上がっちゃいました。ドルチェ祭りです。はい、次こちらビオラです。今年はもうビオラ買うことないかなと思っていたんですけど、このあまりの花色の美しさにスルーすることができませんでした。もともと青い花とか好きなんですけど、これ絵も言われぬ美しさじゃないですか。花びらがスーッと細長くてすっきりしていて、この爽やかな花色とすごくバランスがいいと思います。もう何に合わせるとかあまり考えずに、もうこれはこれで気に入ったのでゲットしました。はい、で次こちらガーデンシクラメンの折り紙です。すごく花が特徴的というか、ゴテゴテしてなくてさりげなくて寄せ植えに合いそうな感じです。ラベルを見ると鶴の絵が描いてあるので、この花びらが鶴っぽいっていうことなんですかね。鉢花の豪華なシクラメンとは対極にあるというか、小さくてとっても可愛いです。3つ買っちゃいました。もうシクラメンもだいぶシーズンが終わりで、今日行ったお店は在庫処分に入っていて、これは298円で買いました。でこういう細長いポットに入っているので寄せ植えに使いやすそうな感じです。次、ヘーベハートブレイカー。ピンク色の葉が綺麗なカラーリーフです。これも寄せ植えサイズというか細長いポットに入っています。で次、
ラミウムスターリングシルバー、これも細長いポットに入っています。でもう1種類ラミウム、これラベルがついてないですね。スターリングシルバーとはちょっと灰色が異なる感じです。とこちらがロフォミルタスのマジックドラゴン、ピンク色の符が入ったカラーリーフです。これ去年育ててたんですけど、夏に枯れちゃったんですよね。水やりの失敗なのか剪定の失敗なのか何なのかわからないんですけど、すごく気に入っていたんですけど枯れちゃって、もう一回育てたいなと思っていたのでまた買ってきました。はい、あとこちらのデンドロビウム、これ見切り品で買ってきました。税込みで748円。この器もついてるのでまあお手頃かなと思って、これちゃんと下に穴が開いてるタイプなので使いやすいかなと思います。黄色いデンドロビウム持ってなかったので欲しいなと思って、もうこの花の色で決めました。やっぱりこの時期ランの見切り品結構お店出てますね。状態にもよりますけどお手頃なので洋ラン始めたい方割と狙い目かなと思います。ただこれ見るとかなりバルブにシワが寄ってるんですね。シワシワなんですよ。こんな感じで縦に筋が入ってます。この状態でもちゃんと育つのか復活するのかっていうのを知りたくて買ってみたという部分もあります。半ば実験目的というかで、これ私がずっと何年も育てているデンドロビウムなんですけど、これを見ると割とぷっくりしてるんですよね。シワ寄ってないですよね。こんな感じで、こちらも割とツヤツヤぷっくり。これ高芽を植えたものですけど、これもシワないんですよね。なのでこの縦に入ってるシワが水切れが続いてこうなってしまったのか、それとも他の原因なのかわからないんですけど、もしダメだったら次見切り品買うときはこのシワシワのは買わないようにしようっていう結論が得られるので、勉強だと思って買ってみました。根っこを見ると茶色いですね。私がずっと育てている方の根っこは白い気がします。茶色くはない気がしますね。白いですよね。こちらも白いですよね。こんな感じで根っこ白いです。対してこちらは茶色い。だからもう根っこが茶色いとダメなのかどうか、茶色くても大丈夫なのかどうか、それも確かめたいと思います。もしこの親株がダメになってしまっても高芽が出てきてくれればその高芽から育てられるんですけどね、デンドロビウムってすごく高芽がつきやすいのでそれにも期待したいと思います。本当はこの満開に咲いてる花取っちゃった方がいいのかもしれないですよね。つけておくと株が疲れちゃうと思うので。だけどすごく綺麗に咲いてるのでもったいないんですけど、どうしようかな。ちょっと考えます。こちらクモマグサ、小さいピンク色の花が好きでよく買うんですけど、いつも夏に群れなのかアブラムシなのかわからないんですが、いつも夏にダメにしてしまいます。でもとっても可愛くて好きなのでまた買いました。あとこちらヒナソウ、これも好きでよく買うお花です。よく買うんですけどいつの間にか消えてなくなってしまうのでまた買いました。これの青と白買いました。あとこちらムスカリです。もうすでに花が咲いています。過去に植えたムスカリが自然に生えてきているものいくつかあるんですけど、まだ花が咲いていなくて寄せ植えに使うには花が咲いていた方が良いので買ってきました。あとこちら栄養系のブラキカムブラスコ、栄養系だから強くて長持ちとなっています。これ前から育てているブラキカムで刺し目なんかをして増やしているんですけど、比べてみると、ちょっと私の育てている方は環境があまり良くなかったりするので一概には言えないのかもしれませんが、花が大きいような気がします。こんな感じですね。葉っぱも少し大きいような気がします。栄養系のブラキカム育てるの初めてなのでどんな感じになるか楽しみです。あとこちらアラビス2種類買いました。この緑っぽい方が
フロックレンスオールドゴールド、こんな感じです。でこの白い符が入った方がフロックレンスハーレクイーン。なんかこの写真の色と今現在の色とだいぶ違うような気がします。このアラビスもすごくこの斑入りの葉っぱが好きで買うんですけど、だいたい夏に群れでダメにしてしまうんですよね。ハイポネックスのクリスマスローズの培養土です。鬼チャンネルで紹介されていた近方外科の専用培養土っていうのを欲しいなと思ったんですけど、なかなか市販されていないようなので、代わりにこちらを買ってみました。主な配合原料は赤玉土、熟成腐葉土、鹿沼土、軽石となっています。マグアンプ K と微粉ハイポネックスが配合されています。この土と昨日今日で購入した苗を使ってクリスマスローズの寄せ植えを作ろうと思っています。そちらも動画にしたいと思いますので、よろしかったらチャンネル登録をお願いいたします。ではまた。